2年前の事件、沈黙の罪。ネスト序列34位、スワローテイルか。つまり依頼は彼女の名誉を回復してほしいと。それが理想。せめてあの子の無事を確認したい。この依頼、スワローテイルが引き受ける。そうだ、僕が間違っていたんだ。どっちの方が救いがあったんだろう。あかん、エミ。それ以上は。